第46回衆議院選挙が4日公示され、16日の投開票に向けて12日間の選挙戦に突入しました。立候補の届け出は午前8時半から県庁第2別館6階会議室で受け付けられ、関係者がくじを引いて届け出順を決めた後、書類審査を受け、腕章などのいわゆる選挙の7つ道具を受け取りました。それぞれの陣営は出陣式を開き、候補者が早速第一声を上げました。県内4つの小選挙区に立候補したのは、届け出順に次の17人の方々です。愛媛1区です。塩崎康久さん62歳自民党前職、長江貴子さん52歳民主党前職、田中克彦さん45歳共産党新人、郡明弘さん51歳無所属新人、池本俊秀さん54歳日本維新の会新人、続いて愛媛2区です。友近俊郎さん37歳日本未来の党新人、村上誠一郎さん60歳自民党前職、西岡新さん39歳日本維新の会新人、竹中由美子さん57歳共産党新人、続いて愛媛3区です。白石洋一さん49歳民主党前職、森夏恵さん31歳日本維新の会新人、白石徹さん56歳自民党新人、植木正勝さん60歳共産党新人、最後に愛媛4区です。桜内文樹さん47歳日本維新の会新人、高橋秀幸さん40歳民主党前職、山本浩一さん65歳自民党前職、西井直人さん55歳共産党新人。県内4つの小選挙区に立候補したのは、届け出順に以上の方々です。17人の党派別の内訳は、民主党3人、自民党4人、日本未来の党1人、共産党4人、日本維新の会4人、無所属1人です。愛媛2区を除く3つの選挙区では、民主党、自民党、共産党、それに日本維新の会の4つの党が激突する構図となっています。県内の選挙戦では、四国唯一の原発立地県として総合的なエネルギー政策が問われるほか、 TPP 環太平洋連携協定や南海トラフ巨大地震に備えた防災減災などが主な争点となる見通しです。投票は16日に行われ、即日開票されます。また期日前投票は5日から15日までの原則午前8時半から午後8時まで行われることになっています。